こんにちは。こちらは、たなごたくぼた放送局です。はい、こんにちは、たなごたくぼたです。この映像はね、静岡県菊川っていうのかな？そこの黒田代官屋敷でね、静岡県の人たちが集まってやっていた運転会での様子です。その中でね、特に気になったのが、この焼き玉エンジン。横型水冷なんですけど、キャブレターの部分をね、炭火で炙って、まあ、その熱でね、上から、送られてくる燃料を爆発させて、動く発動機です。とてもね、原始的なね、発動機になるんですけども、電気系統も何もないですから、熱で燃料爆発させて回転させる。これは4サイクルなんでしょうか。そうだよね、2サイクルってことはないと思います。この形だと非常に珍しいものだと思います。どれくらい昔のものなんでしょうかね。こちらの映像は同じく静岡のアクティの森っていう公園で、古い映像なんですけども、これよくよく見ると2つとも同じ型式なんですね。部品とかもみんな同じ色、違うのは色だけ、あと名板がついてないとか。非常にね、この2台は珍しいんじゃないかな。キャブレター部分で、上下にねバネが動いてます。上から燃料が落ちてくる形ですね。燃料を垂らして爆発させてんのかな。いろんな推測があるんですけど、詳しい構造はよく分かってないです。オーナーさんに聞いてみないとちょっと分からない、さすがの私でも。非常に気になる2台です。石油発動機ヤマト、鈴木鉄工所製作って書いてありますね。静岡なんでしょうかね。製造番号が5601号。こんなにもたくさん作ったんだろうか。非常に気になる焼き玉横型水冷エンジンでした。ご視聴ありがとうございました。